していいのか。フットサルでキーパーへのバックパスってどんなルールなんですか。1回だけです。半分出るとかになると関係なく。半分超えればいいな。なんかルール変わったんですよね、ちょっと確か。基本は1回ぐらいって覚えといてもらう。1回ぐらいです。何でリセットするかだよね。相手に触られたらとか。あ、そっかそっか。なんかちょっと分かんないですよね。素敵なコンビネーション。うまい。絶対間に合わないのにしてないんです。やってる感だけ